ます。竜巻旋風アッパーカット不正の始まりだ。竜巻旋風逆竜巻旋風逆波動拳昇竜拳旋風逆昇竜拳対象の脅威判定が更新されました。竜巻旋風逆竜巻旋風逆波動拳 You win Round 2対象の脅威判定が更新されました。面白いやつだな。気に入った。殺すのは最後にしてやる。何か飛ばしてんだよ。何から飛ばしてんだよ。You win 頭のいかれた大男がいる。一人では手に負えん。通信隊に連絡して警察と沿岸警備隊の無線を残らず傍受させる。急停車します。ご注意ください。Attention please. The emergency brakes have been applied. すみません。向こうの大男の議員まともじゃないの。助けてください。全警備員へ非常事態だ。容疑者は男性、筋肉もりもりマッチョマンの変態だ。言ったかと思ったよ。とんでもねえ。待って。全員そこで止まれ。俺たちに協力しろ。オーケー。まだ誰が残っているの。筋肉もりもりマッチョマンの変態だ。対象の脅威判定が更新されました。犯罪係数オーバー300。対象を排除してください。対象を排除してください。